こんばんは。サイバードックさんと、H1Z1 に来てます、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日初めて通話をしました。はいですね。これ待機画面ずいぶん賑やかだね。ですね。相当話できない。あの矢印ついてんのがドックさんか、はい、犬さんか、はい、ドックさんかで、そうあのね、そう H1Z1 を俺だって知ってるぞ。あ、使えねえ。使えねえ。できねえ。どこのボタンかわかんねえ。 F11 F11 初期設定だったら、あ、変えてる。まさかの。それも飛んでるな、設定。おい、でね、あれ初対面でいきなり説教なんだけど、あれだぞ、はい、突然ゲーム送っちゃダメ、話す前に。お願いだよ、天木さんからお願いだよ。うわ、うるせえ、周り。それでこの中で怒られている毒さん。うわ、殴られた。で、あれっすね、うん、ちょっと話するようになってからギフトテロ始めましょう。よろしくお願いします。でもなんかSteam での天城さんのプロフィール画像が H1Z1 を欲しそうな目で見てたから。うるさいわ、勘違いじゃん。お前の欲しいけど、うん、勘違いじゃん。ダメだぞ。あの、なんか最近突然くれたりする人もいるんで、あれだぞ、ちょっと話してから、うん、送りっこしよう。お願いします。よろしくお願いします、はい、じゃあ10秒で始めます。あと10秒、ありがとう、うん、あの開幕真下にとりあえずパラシュートで。これバトルロワイヤル、もしかして。そうですよ。え、俺の説教あと2時間続くんだけど。やめて。重たすぎる。2時間、どんどんヘビーで人格否定とかいくから、わあわあ、どうなってんのこれ。あ、アイコン消えた。サバイバルだから関係ないんじゃないの、はいはい、これ。でも自分ね、ちょっと遅いんで。あ、下、とりあえず建物を探すか、建物の近くにできれば降りた方が。了解。パルシュートも開いてんの。最近パルシュート開かなくて落ちて死んでんだな、はい、俺怖いよ。周り見て見えますか、自分。多分もうそろそろ天木さんの下に行くんですけど。あ、いた。あ、でもダメだ、あそこには近づかない方がいい。え、やばい、近づかない方がいい。あの、めちゃくちゃ降りてます人。嘘。あ、あった、いいのあった、いいところあった。キャンプ場がどこだよ。どこですか。わあ。せ、あの右下にあの座標書いてるんで、まあ大体あの方角が分かれば。右下に座標が書いてある。ポジションの次にアルファベットと数字で、右上に方角も書いてます。右上に方角が書いてある。ポジション F4 って書いてある俺。あ、自分も F4 ですね。ってことは M、どうだろう、マップを開くキーを押して。開かないね、マップ。どれですかね。え、M? マップ M キーですか。はい、あれ M キーで、デフォルトはですね M キーなんですけど、それでブロック、ブロックごとに書かれてるんですよね、その数字が。オープンマップ M になってる、 M になってるけど、マップ持ってなくないですか俺。え、いや、バトルロワイヤルはデフォルトであると思います。嘘、マップ開かんね。え、もしか、え、なんでだろう。それは、ちょっと、はい、あの、嘘、専門外ですね。専門外ですね。キーショットカット、ちゃんと M になってんだけど、もう一回見てくろう。もう一回。何かが違う。それか、もしかして、マップを持ってないとか、前提として。オープンマップ。え、開かないですか、そっちマップ。え、自分は M キーを、初期設定の M キーを押したら開けますね。開ける？俺持ってねえわ、マップ。あ、インベントリキーで、インベントリから見てもらっていいですか？ないですかね、もしかして。まず、マップさえ。インベントリキーデフォルト X でしたっけ？え、I かタブですね。I キーがタブです。タブで変えてんのか。俺 G に設定したんだよな。開かねえな。待て。初戦からのこの。初戦からのトラブル。PC ゲーム、インベントリー G キーになってる。マジで？あ、じゃあ、違いました。多分自分が、あ、そうだ、忘れた。自分がキー変えてるんだった。申し訳ない。自分 BF 寄りにしてたんだ。うんうん。だから、多分相当自分も初期設定ではないですね、多分。F4、でもそれだけ分かったんで。
F4F4 じゃあこの広大なあ開いたこっちかえわかりました、どうしました、あ了解です、まあ一回リセットしちゃうわ、リセットデフォルトで聞きながら行くわ、はいはいはい、F4 です、 F4 じゃねえや、タブ、あ、Iボタンだ、Iボタン、あったあったあった、じゃあ戻った、あ、戻った、デフォルトにしたら戻った、了解です。キー設定が飛んでたみたい、バトロワーのやつ、はいはいはい、で、F4 で青、大変なことになってきたぞ、これ、初戦から、じゃあ、周りに何かありますか、ないですか、F の4、川があるね、あ、じゃあ川沿いに、ちょっと F4 から離れないでください、自分も川を見つけ次第合流しましょう。車の音するよ。車はもうどんだけ強い装備持っててもパコンで一撃ですから、いやーといっても自分もね全然、あいた、天城さーん、どこだ天城さーん、どこだ、見えたり見えたり見えなかったり、よかった天城さんがいた、こんばんは、こんばんは、こんばんは、今日もいい一日ですね、あれどこにいんの、え、あ、いますよ、ほら、おぉ、はい、よかったよかった、許さん、許さん、あ、これ、あ、これが方位か、なるほど、やったー、気軽に合流できた、意外とデイズだったら、2時間後、なんでパンツなんすか、いやこれは、あの、通気性が、おぉ、うん、うん、通気性がいいので、おぉ、で、Mキーでマップを見て、あー、おう、近くにはついてくよ、ついてくよ、え、なんでいきなり AR 持ってんの、あの、すぐそこのキャンプ場から拾ってきました、うん、OK、俺の拳は弾丸より強いぞ、覚えとけ、あ、でもこれ渡しときます、念のためとして、そうだな、これあの、M1911 弾丸と拳銃の弾を渡しときます、車の筒ね、あかんね、セガンダリーディスマウントじゃねえな、これどうやって持つんだ、んズボンにプライマリーとかセカンダリーに入るはず、これは武器を構えるのは2番にセットして、はい、プライマリーでロード、オッケー了解です、よし、じゃあ行きますか、オッケー、ここら辺にはもうあの辺り一帯森しかないと思ったらやばいぞ、あ、近く押し込みか、オッケー、こっちの方がBF 寄りだな、ほんとに、あの、マップを見てもらうと分かるんですけど、マップを見ると、はいはい、緑色で枠が書いてあると思うんですね、あ、毒ガスか、了解、はい、そうです、人のを見てるから、なるほど、これ何ボタンで取るのこれ、E? はい、あ、E ボタンか、E キーですね、はい、ベリーだ、ベリーだ、まあ、ベリーはまあ、でもバトルワイヤルだったらあんまり重要性は程度俺のはしゃぎっぷりに水を差すのか、たまんわぁ、行くよ、対応に困る、犬さんであったドッグさんであった、もう待ってよ、俺ね、すげえ気になってることがあるんだよ、はい、なんですか、はい、サバイバルもね、大事なんだけど、飛行機来たな、毒ガス飛行機か、お、マーセナリークリエ、いや、確か飛行機は、まあサプライか、はい、サプライですね、なるほど、ガスはどこからか、自然と、まあちょっと胸にしまっておくか、覚えてたらさっきのあれを聞こっと、すげえ、え、あー、なんか綺麗だな、ここまで霧が深いのは久しぶりに見る、初めてか、 H1Z1 で、へー、 H1Z1 のいいところは HUD とかインターフェース周りがすっげえ遊びやすいの、カジュアルなのがいいですね、そうなんすか、そうなんですよ、あの勝手がすごいいいですね、アクションゲーム感ならもうでもね、触りやすいです。まあ、主にデイズと比べてなんですけどね。デイズはここら辺がね、大変ですね。デイズは未だに持ったことがないんで。なるほど。ね、わー。わー。この遊びやすい。だから、サバイバルゲームやりたい人は、やっぱり、H1Z1 みたいな感じのゲームからやると、やっぱいいと思うね。H1Z1、触りやすい。動きも操作もすごい、あ、正面奥、正面空にサプライドロップ、サプライドロップ落ちてますよ、空に、空から降ってきます、降ってますね、あれ取れますかね、あれ取れたら、あれ誰かがさ落としてるとかじゃないんすか、はい、あれ
読んで違う気がします。まだそこも自分全然理解してないんですけ ど, どそうそう、どうなんだろう、そうかもしれませんね。なるほど、ま、でもあそこの中には確か AR15 このライフルとか、あとショットガンとか、あとはバッグ、うん、とかで、確かランダムでスナイパーライフルも確か落ちる気がする。拾えたらいいですね。なるほど、森入ります。注意してください。はい、ピリピリしてきたぞ。やったぜ。いいですね、この怪しい雰囲気が。怪しい雰囲気いいな。いや、なかなか森の中で、でもね、この木の間からのこの木漏れ日がとてもグーです。なるほど。いや、バトルロワイヤルみたいにピリピリしてると、バトルロワイヤル盛り上がってるよなですね。アーリーアクセスとは思えないぐらいのこの実行。あ、近い。何が？あの、サプライドロップが落ちる場所には空爆が入ります。へえへえ。だから、あの空爆が今、山の上で、あれスモークじゃないの？あれ、あそこがあのサプライドロップの。なるほど、これ人来るでしょ？来ますね、見てたなんか。なるほど、じゃあ俺開けてくるよ。 AR 持ってるから。いやいやいや、カバーした方がいいんじゃないの？はい、じゃあどうする？天木さんが取って自分がその近くでカバーします。俺がカバーして開ける？開け方、いやベテラン、普通にいい気です、いい気で。ベテランがやった方がいい？まあ任せるわ、その分隊長開けていいですよ、開けていいですよ。了解、どうぞ。分隊長、俺が開けます。そこでカバーしたらカバーになんなくないっすか？やられちまいますよ。山上なん…急いで。え、12ゲージショットが持てねえぞ。何この怖い音を抑えるみたいな。これはガスがあと5秒で来る。やばい、離れて離れて離れて。ああ、うまく、うまく逃げろ。ああ、やばい。ああ、待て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 、クラスター爆弾みたいなの落としてきやがった。やばいやばいやばい。 ねドックさん、ドックさん、これ取れねえ。カバンがないから取れないのか。なんも持てないっす。ああ、じゃあどうするかどうするかどうするか。カバーしてる。了解だ。これひどいスモーク、ちょっと刺す人、両線向こう見てくる。あ、あります。バッグあります。この中に入ってます。了解。拾った方がいい、これは。これ、人来るぞ。急がないとね。ちょっと30秒で支度する。あ、やっぱ40秒に刺して。わかりました。40秒で支度する。ここの山は、これどうやって取るのか全くわからないんですよね。いい気で取って、いい気？そんで、はい。あ、いい気で開いて。あ、Iボタンじゃないのか。カバン取って、ん？これカバン取ってる？取ったことになってます。あ、インベントリー見てて。やばい、やばい、待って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 、逃げて、もう一回。ああ、やばい、ちょっと待って。うわ、痛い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 。7だよ、体力。包帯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 の使い方わかる。あ、もう回収しちゃっていいっすよ。危ない危ない、早く去ろう。こっから話にならん。あれあれ、え、なんだこれ、ドロップができない。あ、できた。これいちいちギアで開けなきゃいけないのか。カバン取った、ショットガン取った。これ弾、これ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 取ってください。これ自分の道端にあるやつ、ここの、あ、ここの地面にあるやつ。待って、ショットガンゲージ、ライフル弾、あとメディキット。カバンがどんくらい入るのか全くわからん。カバンはインベントリキーの一番右にあるインベントリーアイテムコンテイナーズっていうところのバックの欄が、バックの絵があると思うんですけど。ゲージがあった、あった、オッケーオッケーオッケー。それバックによって変わるんですよね。なるほど、これライフル弾やん。これバックを取ればいいバックほどいいものがいっぱい入るんで。これまとめて捨てるとかできないんですか？まとめて捨てるのは自分もあまり知らないんですけど、とりあえず知ってるのはスペースキーを、スペースじゃない、シフトキーでした。シフトキーを押しながら右クリック、そんでドロップで個数を選びながら捨てれます。自分は全部 OKOK。 なるほど、待って、まあ多分一斉で捨てるのもあると思いますけど、きっと適当に取って。 OKOK、 取った。あ、いいですか。そしたら待って、自分ももらおう。これ AR？ あ、AR？ AR、セミオ。ちくしょう。ここのライフル。あ、ライフルじゃない。ここのバッグを。あ、了解。段取り悪いな、俺。ちょっと、あ、お、OK、OK。あ、消えた。
ッケー。このバッ取れば。おうおうおう。オッケー。これで、余裕を持って持てます。で、マップを見ればわかるんですけど、今自分たちがいる山が、このガスの中の真ん中です。了解。あ、じゃあ、中心なんすね。50、10。あー、しまって、なんか、いろいろ無駄にしちゃったな。アサルトライフルの弾24発しかねえ。あ、じゃあ、どうだろう。ギアの使い方もいまいち分かってないからな。喧嘩になるかどうか。すげえな、このカバン。ポーチを手に入れたのか。これ、ボッタチやばいな。どこだ？どうだろう、これで。お、H1Z1 来とるわ、俺。ふふ。やった。やりたかったんだ。あ、ADS しても、なるほど。じゃあこれ三人称の方が全然いいわ。なんでパンツなんだよ。振り返るために不安になるよ。まあこれ一応、あれなんですよね。なんだったっけ。一応、まあこれも課金要素があって。操作性いいな。それで、あ、ここにライフルの弾置きました。ライフルの弾？はい。あ、ありがとう！ E ボタンね。はい。E ボタン？あ、これ開かなくても E ボタン押せば拾えるんだ。はい、物分けは E ボタンで開けます。なるほど。ドアも E ボタンで。これ2。よしよし、ありがとう、ありがとう。どこだろう。北、SE、SE だから。次が北。俺たち初対面やぞ。いきなり共同作業か。やってやるぞ。このガタガタっぷりを見せてやるよ。挨拶もまだちらほらなのに。天木さーん。え、あ、どあ、いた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 。どこ、あい。こっち側に確か町がある。はずなんで、さすいした、了解。音痴がついてくる。ちょっと間隔開けてカバーしながら行くわ。了解。はい。どうだろう。いや、森が一番怖いですね、でも。なるほど、任しとけ。森林戦大好きだから。了解。任せます。そんな、なんでイケボにしたの今。いやいやいや。あ、なんで今、低く来たの。この野郎、いい声だからって、泣き上がって、許さんぞ。どこに悲願でんだ、俺。本人が一番困る。ああ、滑る、助けて。操作性すごいいいな。シンプルでやりやすいですよね、でも。そうそうそう。デイズもこのくらい操作性簡単だったら、遊びやすいんだけどな。びっくりした。うわ、なし。うわ。うわ。あと、これは、このゲームはどちらかといえば、FPS 視点より TPS 視点の方が相当打ち合いでは勝ちやすいですね。ね、ADS しながら TPS 使えるんで。はい、これは TPS にしといた方がいいな。24。リメイン、あと24人。はい、24人ですね。すげえな、怖いな。あ、正面になんかでかいキャンプ場っていうか車が溜まってる。これはいいね、デイズ仕様でいいな。オルトフリールックはありだ。これないと困る。ん、正面キャンプありますね。了解、はい、俺なるべくじゃ左手警戒してますよ。了解。じゃあ正面右手いませんね。正面左手怪我してるよ。これ何、キャンプ、こういう、はい、キャンプ行く感じ。ここには、はい、行きましょう。了解。できるだけ今のところこの装備じゃおそらく勝てないんで。了解。さすがに段数が1マガジンそれか2マガジン分だとさすがに。了解。じゃあ俺キャンプ外周カバーしてる。了解。ガンガン撮影して、とりあえず取れるもん取ってその後分けましょう。あ、正面バギー。バギー、了解。車両ノースイート、ノースイート、了解。降りたクロスでカバーする。グレネード、オッケー。泣きます。距離わかる？大体距離大体30メートルか20メートルぐらい。近いね、了解。どうだろう、どっから出る。そう、左側から回ればいける。いや、そっから行ける。いけるかな、これ。ちょっとやってみよう。
オッケー、2発ぐらい当てた。ナイス。敵の数は？右から行きます、1人。やばい、じゃあレフトアタックかけるわ。両線切ってんだな。目視できず。もし目視できた。目視できた。やった、やった、ナイス、ナイス、ナイス、オッケー、ナイスクリア、ナイスクリア、いいね。オッケー、カバーしてる。引き続きレフトカバーしてる。あ、でもなんか声がする。あ、めっちゃ怒ってる。ネバマイ。何ボタンでしたっけ、チャット。チャットは VC、 あ、天気の4ですね。天気の4、反応しねえや。オッケー、この人武器いっぱい持ってる、回復も持ってる。ヘリ来てる。オッケーオッケー。警戒してる、引き続き。やばい、天気か、全然反応しねえや。チャット VC、 あ、この人すごい。え、何これ、弾薬600発以上持ってる。なんてこった。え、え、ま、え、何これ、なんか、え、すごいな今のガチ勢って。怖い。え、え、だガーズを100個以上持ってるって。なんかチーターみたいだ。なんか恐ろしい。すごい、すごいな。まあいいや、とりあえず持てるもん持って。周辺警戒中。了解です。オッケー、じゃああと弾薬渡します。了解、すごいな。多分ここはあの人に漁られた後なんで、多分見なくても。あ、あの人漁ってたんだ。バギーは艦長、バギー取れます、取れます。使った方がいいのか、あの判断わかんないんで任せますわ。やった方がいいですね。了解、じゃあ合流する。こういうのが、はい、もう真ん中に集まっていいです。バギーあるんで。あとは敵はどのくらいの距離から描写されるのかわかんないな。あ、これ漁った方がいい。まあショットガンの弾ぐらいしかないですけど。あ、了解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 。よし、移動し、移動するか。ここ来るね、人。多分銃撃音、まあでもその前にこれを拾ってください。ここで OK。 ここ今真下に、自分の真下置いてます。何何、 E ボタン取れない、取れない、取れない、取れ、 取れないよ。あれ、大量にあります。モルトとりあえずあの火炎瓶とAR の弾です。了解。あ、でもこの人あんまり取ってないかも。そこら辺にショットガンの弾とかいろいろある。あ、ヘルメットだ、取った方がいい。取った方がいいですね。でも確かこのこういう見た目じゃないと、この見た目のヘルメットじゃないと確か効果はなかったはず。合図じゃなくて。あ、なるほど、防ヘルにはならないと。了解。あとはボディアーマーとかあるんですけど。なるほど、燃料入れた方がいいな、これ。燃料入れとこう。この人持ってるかな。もうそろそろでも移動したいですね。移動したいね。はい、よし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 。周囲警戒してる。自分、じゃあ自分ショットガンは持ってないんで、ショットガンみたいな至近距離任せますわ。ショットガン、ああ、AR じゃなくていいの。いや、いや、AR も持っていて結構です。OK ですよ。逃げ続ける。OK。乗っ、はい。あれ、乗った。これ乗り弾撃てんの？そうですよ。了解、乗った乗った。他にもいろんな車両あります。パトカーとかトラックとか。SUV とか。オッケーオッケー。おう、初対面なのに順調なんじゃないの俺たち。わかんないけど。ですね。やってやろう。まあ、でも。ん？ん？音、あ、飛行機だ。さっきの、相当、今ので相当戦える程度の装備は整ったんで。うん。俺も3マグだな、今。3マグならもっとあげます、ちょっと山の上で。ああ、いいよいいよいいよ。ちょっと今ギア見とくわ。でももうそろそろ、もうマップ見たらわかるんですけど、相当至近距離差になってきます。3マグ大丈夫大丈夫、オッケーオッケー。これ弾少なくなったら言ってください。了解。これ何、リコイル、リコイルっていうか、これスイッチ、どセレクターどうなってるの。最初はフルオート、セミ、いや、AR15 はセミオートオンリーです。セミオートオンリー、了解。馬力、馬力がすごい、登板力すげえなこれ。まあこれ言うて、やった、なかなかの角度。気軽にバトルは来れるぜこれで。残り17人、山上で待機しましょう。もうもうどうせ山上なんで、あとは戦うの。ドキドキしてきた。でもなんか音するぜ、ヘリか。うれ、音、あ、びっくりした、びっくりした、びっくりした。ホキホキ、あ、でももうホキホキしよう。そうですね、とりあえずここの部品だけ取って動かないようにして。あ、そんなことできるんだ。はい、
これ部品があって、それを取ったらもう動かなくなるんで、それを持ってないと。回復キットが落ちてる。オッケーオッケー、もうとにかく拾いも拾っとこう。よし。あ、じゃあこれちょっと渡しときます。これちょっ と全部取れるかはわからないけど。オッケーオッケー。あ、適当に、撃ってきた撃ってきた撃ってきた。わかんない。サースイーストの方から8本。今、やる気じゃない。しゃがむか、伏せるかしといた方が、これはいい。うん、目視されたら、そのまま打ちまくられて終わるかな。あと、撃たれ、被弾した時の、もう回復もすぐ回復できるように。ふんふん、どうすんの？もう、とりあえず、インベントリキーを押して、その回復、タクティカルファーストエイドキットってのがあるんですけど、回復箱。はいはい、それを右クリでユース。それで数秒間。あ、はいはいはい。まあ、動けなくなるんですけど、それで回復して。了解。もう山上、もう上の方行った方がいいですね、これ。多分もう、上でももういるかもしれない、上。部隊長、あれ、部隊長、ついてくよ。10メートル、5メートル間隔でついてくよ。サースリストで発砲音だな。了解。あれ、俺たちに撃たれた感じ？資金弾は分かんなかった。いや、多分違いましたね。わかった。もう山上で戦闘が起きてるのかも。了解。あっちの向こうの山の方だと思う。あ、ポン、サースイスト。あ、違う、今いた、自分です、自分です。え、なんで撃ったの？いた？います。あ、射撃音、至近距離、至近距離。え、方位は？わかんねえ、敵の。どうだろう、多分サウスイースト。サウスイースト。はい、サウスイースト、距離、サウスウエスト？ウエストです。え、イースト？サウスウエスト？ウエストですよ。了解。敵の、あ、でも違う、どうだろう、敵の数、今日、敵の数、距離。でも、銃撃戦、銃撃音が少ないんで、多分、なんでだろう。一方的に戦闘仕掛けてるのかな、相手は。相手が打ち返してないんですよ、銃撃音的に。そうですね。だから、なんでだ。ってことは、ちょっとマップ見ます。天木さん、こっち側、山のこっち側行った方がいい。あー、ウエスト側、ウエスト側の山のてっぺんにいた方がいい。ウエスト側、了解。でも、あ、サプライドロップ近いけど、あ、いいや。こっち危ねえ、あれ、危ねえ危ねえ。あ、でももう山の近く、ファイボドックさんだった。はい、遮蔽がね、こっち側にいた方がいいの？左寄りで。左寄り？オッケー。自分右。あ、俺じゃ、俺左カバーしてるよ。はい、了解です。了解。でも、ここ今カバーできませんね、今ちょっと自分がリッチが。サプライドロップ、またサースイーストサプライドロップ、距離あれ200-300ぐらいですね。でもあれはもう多分渡した方がいい。うん、まあ大してそこまで弾薬ないんで、あん中にはこれをこうやって。めちゃくちゃドキドキするんだけど。了解。来てください、天木さん。行くよ。こっち。了解。はい、これ渡します、ここの自分の近くに渡す。了解。何ですかそれ。弾薬。弾薬、了解。今90発だね。どこだ弾薬。ここにあります。こんにちは。あ、了解了解。うわー、このタイミングで、ありがとうありがとうありがとう。362、なんじゃこりゃ。あの人が900発ぐらい持ってて、チーターみてえなやつだ。じゃあもう上登りましょう。登るの？了解。はい、登ります。これ上が圧倒的に強いんだ。はい、そうですね。まあ頭1個と大体胴体が見えるぐらいなんで。なるほど。あと靴を外すと足音が低くなるんですよ。でも足の速さも遅くなっちゃうんですよ。でも、え？待って、あと7人でしょ。面白い。あ、こっち側、こっち側。こっちは分からん。ちょっと待って。ノースが。ノースベスト、了解。どこら辺だってもう。これ決まん。え、コンタクト？え、いや。何、コンタクトしたの？オッケーオッケーオッケー。いや、しないです。あれ？了解。でも、あまりにも敵が隠れてるんだろうか。隠れてんじゃないの？これ無限？このバトルロワイヤルで。え、何がですか？これ体力無限っすか？無限、いや、食らうと右下に移るんですけど。スタミナは無限ですか？ずっと走ってられます。はい。
走ってらんねん。あ、スタミナ無限、了解。怖い怖い怖い。こんな初対面ってありますか？ピリピリ。普通はいきなりこういうね。うん、連携を、初対面で連携ですよ。何の海外ドラマなんですかこれ。頑張ろう。ちょっとピリッと行こうぜ、ピリッと。お互い口が悪くなったら後で謝ろう。謝ろう。ちょっとピリッとしていくぞ。勝つぞ。なんと、初見、1回目にして1位っていう伝説を残すぞ。あんまりこういうとこには出ない方がいいけど、ここら辺なら大丈夫か。でも少なすぎるな。にしてもどこに隠れてるんだろうか。まあもしもの時は撃ちまくっていいんで、もう弾薬がもう許される限りは、制圧射撃はいしまくってやるぞ。まあこれ一発がまあまあ重いんで、あ、結構セミオートかかる、セミオートでもまあまあ一発がいいんで、でもあのリコイルは少ないです本当に。オッケーオッケー。ああでも中距離ぐらいの敵を撃つのはでもちょっと負けた方がいいかも。あ、ちょっとこれ視界固定しとく。俺サースウエスト全般警戒しようか。180度サースウエスト警戒しようか。あ、じゃあ任せます。じゃあ自分の押すよ。真反対頼みます。そし、コンタクトした時混乱しそうだな。です、ね、そっちが撃ち。でもこれちょっと、ちょっとこれ範囲がっていうか場所が悪すぎて難しいですね。これ多分間抜けられるかもしれない。うわ、ガス迫ってきたな。こっち側ですね。サースイースト側の森ん、あ、森に山下の森、森の方に逃げた方がいい。これガスはまあゆっくりじわじわ。ダメージ入ってますね今、はい、痛い、はい、これいいのこれ、こんな濃いなんか降りてって死んじゃうんじゃない。いや大丈夫です、あのこの先なんでガスの範囲以外は。あ、そうなんだ。いい、落ちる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 、危ない。じゃあ森、うわー、ガスでダメージ食らいながら森に逃げるって相当良くないですけど。森林戦か。じゃあ自分ここで待機します。43食らった、使った方がいい。43、じゃあはい、もうできるだけ余りがあるんであればもう回復はもう100であった方がいいんで、相手に先手取られたらそのまま死ぬってことがあり得るんでね。しょぼいの使った方がいい、でかいの使った方がいい。あ、でかいので、でかいの、ま、よし、どっちも使っちゃえ。OK。 あ、時間がかかるのか、回復に速度があるのかな、はい、了解。はい、で、この先もうここまで狭いとどこなんだろう。まあでもここら辺、もうマップ見たらわかるんですけど、右で警戒してるよ。OK、うん、相当狭いです、もう超至近距離戦があり得る。いやー、いいですね、これ森で。いいね。戦闘。霧が深い中、いいですな。あ、見える。霧が、ま、もう、ガスが、正面、もう奥ガスが見えるぐらい。へぇ、あ、ほんとだ。これ絶対いるもんね。あと何人？この森、7人います。7人、了解。じゃあ、5人敵ってことね。はい。了解。と思って後ろとかにもう来てたら、後ろの山から降りてきたら、たまにガス食らいながらもうまさかの後ろからとかね、あるんで。まあやれますもんね、ガスから来ることはないだろうっていう時が。お、さらにちっちゃくなるのか。発砲音がしなさすぎるね。相当相手隠れるのがどこだ。あ、ジギコン、うわ、ガスが、痛い痛い、来てる、ガス、どうする？どうする、どうする？じゃあ正面行きましょう。もうガスから木に隠れつつ、うん、あー、もう自撃戦が起きてる。おそ、音聞こえなかった。正面奥、SSE。SSE、いや、サスイソ、了解。正面、いますね、これ。いて。もうガスじゃない、こっからガスじゃない、セーフ。うわー、林、あ、え？もうここも？どこ？え、どこ？ちょっと待って。いて、あ、ついてくぜ。まあガスの中でも一応、うわ、何もない場所だこれ。あ、正面車煙入ってる。了解。うわ、ここはやばいところだ。やばいところ。いて、死んでしまう。体力やばい。回復ユース。止まってでもいいんで使ってください。
いて、あ、おか、ショーン、ショーン、ギリギリ、ギリ、頑張って、頑張って、回復。オッケー、オッケー、使った。え？え？いきなり死んだ。あ、当てられたのか。食らった感触もなく死んだ。いや、多分それはガスじゃないかな。ガスか、これ。くっす、うわ、ちょっと待って。間に合わなかったのか。8位と7位。あ、でもなんかもらえた。なんかもらえたっすね。面白。ミステリーバッグ。あの、1位だといいものがもらえるんですけど、こういう、まあ、だいたい7位とか8位でも一応、もらえる。いやー。面白かった。しょぼし。でもしょぼし。一発も撃てなかったけど。いやー、まさかのね。でも。あー、もうちょっと使い方な。へー、びっくりしたわ。すごい。一発も撃たないなんて、いいサバイバルゲームだ。死んでしまった。ドキドキした、もうドキドキした、いきなり。な、普通にサバイバルゲームやんのかと思ったらいきなりバトルロワイヤルだった。まあ、サバイバルもいいんですけどね。すごいドキドキした、今。今もドキドキしとる。びっくりした。わあ、楽しかった。これ気軽にできるか、いいね。はい、まあ。気軽にこの緊張感味わえるのはいいね。そうですね。俺もたまにこれ来るわ。まあ、面白い。はい、それはよかった、うん、ありがとう。はい、した。何、まとめにかかってんの。いや俺ね、聞きたいことがあんねっこ。あ、はい、ほら、PC どんなの使ってんの。はい、で聞いたの。そうで聞いたの、さっき、はい、したら、はい、i7 の 58？ ん、なんだったっけ。今のとりあえずなんだったっけな、自分の5、あれ58じゃなくて5960の初めて聞いたんだけど、 GTX980 3枚差し。はい、12ギガを3枚差してます。え、98ってメモリ12ギガなの。はい、あ、違います、違う、4ギガでした。4ギガを3枚積んで12ギガです。そんな構成初めて聞いたんだけど。で、箱がなんか三角形なんでしょ。はい、多分エイリアンウェアで調べてもらえれば。エイリアンウェアのそういうセットがあるんですか。ちょっと俺絶対調べるから、はい、エイリアンウェアのエリア51っていう。エリア51、なるほど、だから三角形なのか。なるほど、すごいね、はい、980アルマ3持ってないんですか。あ、持ってます、持ってますよ。どのくらいスペック出るのかすごい興味ある。あれ、まあ、うん、アーマー3だったら FPS はどんぐらい出るんだろう。200-300 ぐらいは。マジで、あるまでそんなの出んの。見たことね、アルマ2のベンチマークすっげえ気になるな。アルマ2の PC 殺しの最強ベンチマークあるんですけど、あれ一体 FPS いくつ出んだろう。多分もう30とか20とかそんぐらいいっちゃうんじゃないかな。30、俺の97で22だったので、多分、うん、98とかタイタンとかだったら40-50出んのかなって思うので、98 3枚出しちゃったらどんくらいいくんだろうな、はい、てかあれ、モンハンベンチスコアいくつなんですか。え、モンハンベンチ、ちょっとお時間の時に今度やってみてくださいよ。モンハンベンチ解像度1900、20の HD 画質ちょっとやってみます。ね、はい、俺調べたけど、はい、970は2万2000から4000の間で、98が3万4000くらいなの、1枚差しね、はい、で SLI で2枚差しにすると7万5000いってるわけ、俺が見た動画ではね、3枚差しになるとこれ10万いっちゃうんじゃないの、スコア。そんな、あ、よくわからないと、パソコン。はい、まあとりあえずね、とりあえずな感じ で、 そんなスコアなんて知らんと、羨ましい。すごいな、もうゴールだよそのパソコン。エイリアンウェア。いやでも10年後はもうまた別の、10年後は980か、すごいな。ちょっと機会あったらスコア聞かせてください。2枚雑誌だって相当すごいのね、聞いたことない。もうごめんね、話まとめようとしてるね、話。いやいや、俺のエリア51に関しては聞くんじゃねえと、すべ、はい、てが秘密だと了解しました。すいません、どうも、なんか聞いちゃって。
いやー、多分ね、PC 好きな人は超興味あると思うよ。ああ。どのくらい出るのかとか、未知の領域ですもん。三枚出しなんて誰もやってないんじゃないですかね。そうなんですかね。自作だって二枚出しっすよ。水冷とか揺れよりも効かないっすもん、三枚出しなんて。でも、これでも自分は、ちょっとロマンを求めて、うん、タイタン Z2 枚差しをしてみたいなとか思ってるんですよ、これでも。マジかー。でもゲームは98の方が強えってなんか PC 好きは言えますからね。なんか、うん、濃いんですけど、ちょっとどうなんでしょうね、タイタンにしたら。だからなんか他の動画編集とか、はい、その 3D グラフィックの制作の処理のあれは上がったりするのかね、はい、だけどゲームの方は、ゲームの処理は落ちちゃうとかなのかね、なんだろうね。まあって言ってもエイリアンウェアは個人っていうよりは業務用ですから。あ、そうなの。エイリアンウェアってゲーム用じゃないの？だって最近ほら、あ、ゲーム用っていうか、まあスチームが、そういう、でもどうだろう、個人で買うものではないと自分最初は思いましたね。なるほど。うわー、羨ましい。なるほどね。あ、危ない、内緒にしといた方がいい、はい、業務用を使ってるってことだな。うん、なるほどね、はい、そんな感じです。そんな感じでね、終わろう。はい、ごにょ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 、終わろう。お疲れ様です。ありがとう。またなんかちょっと機会あったら遊びましょうぜ。わかりました。じゃあ一旦動画を区切っちゃう。区切っちゃいます。はい。ご視聴ありがとうございました。そんな感じで H1Z1 もやっていきますよ。お、丁寧。